アストラゼネカのワクチンではなく別のワクチンの接種を進めると発表をしました。どのくらい激減しているのか、パソコンの画面でグラフを見ていただきながらお伝えをしていきたいと思います。こんにちは。人生に楽しい旅を、住明です。今回はですね、ワクチンがやばいという話をさせていただきます。最近なんですが、もうご存知の方もいらっしゃると思いますが、世界でのコロナウイルスの新規感染者がだんだんと増えてきている状態ですよね。こちらのグラフを見ていただきたいんですが、一時期減っていたんですが、だんだんとまた増え出してきてしまっています。こういった状況を見て、ふとワクチンの接種率が今一番高いと言われるイスラエルの状況を見てみようと思いまして、新規感染者数など調べてみました。そうするとやばいことになってました。まさか本当ここまでと正直驚きました。今日はそのことについてお話をさせていただきたいと思います。まず今日お話しする一つ目としまして、ワクチンは本当に効果があるのかどうかということ。そして2つ目は、ワクチンを接種するとしたらどのワクチンがいいのかということ。結構リスクもあって危険かもしれないと言われているワクチンも出てきておりますので、そちらについての情報をお話しさせていただきます。そして3つ目は、前回の動画でもお伝えしたんですが、タイの新規感染者が少し増え出してきているということ、そちらお伝えさせていただきました。現時点での状況はどうなっているのか、そちらの情報をお話しさせていただきます。今回も様々なことをお伝えしていきますので、結構希望が持てるような内容をお伝えできるんじゃないかなと思いますので、ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは海外のこととか旅のこととか出入国情報とか最新の情報をどんどん配信しています。移り変わりゆく海外渡航情報、そういったものも最新情報をお届けしておりますので、動画を見て良かったなと思ったらぜひチャンネル登録してみてください。あと告知になりますが、人生が変わる780日旅日記ということで、1巻と2巻電子書籍で発行しております。結構ハラハラするようなそういった内容とか、海外だからこそ起こり得るようなそういったことも書いておりますので、よければぜひ読んでみてください。それでは早速内容に入っていきたいと思います。まず1つ目、ワクチンの効果はあるのかどうか、そのことについてお話をさせていただきます。新型コロナウイルスの1日の新規感染者が多くなってきており、感染拡大傾向が強まっています。北半球が暖かくなるにつれて移動が増えて、世界で同時多発的な集団感染が続出しています。その中で現在ワクチン接種率の1位のイスラエルは 61% が接種率だということです。そしてヨーロッパで変異株の震源地となったイギリスでは 46.5% の接種率であります。またアメリカの接種率は 32.2% になります。今回はこの 46.5% のイギリスと 61% のイスラエルにフォーカスをして、ワクチンの効果の状況を見ていきたいと思います。その前にこんな話題を見つけましたので、この記事をご覧ください。ワクチン接種率9日で 60% ブータンというような記事になります。ブータンは4月7日、新型コロナウイルスワクチンの接種2回のうち1回目を国民の約 60% に施したと明らかにしました。ブータンでのワクチン接種は9日前に開始したばかりで、そこから一気に 60% まで達したということなんですね。こういったことも政府主導でやる気になればやることができるんだというような、そういった模範じゃないかと思います。それでは今回フォーカスをしたい、まずイスラエルのことについてお伝えをさせていただきます。イスラエルがワクチンの投与が始まったのは12月の19日になります。その頃はイスラエルは相当新型コロナウイルスの新規感染者が増えているような状況でありました。ロックダウンをしていたわけなんですが、2月の中盤にはショッピングモールなどの営業の再開を発表し、ワクチン接種を完了した人とか免疫を獲得したとされる人はレジャー施設の利用を認めると発表をしました。そして現在ではこちらの記事にも書かれているんですが、驚異的なスピードでワクチン接種が進められているイスラエルには、近々パンデミック前の日常生活が戻ってくる可能性がある、そのように書かれております。イスラエルではワクチンの接種を終えた人にグリーンパスというワクチン接種証明書が発行されており、スポーツジムやイベントなどでの様々な活動に参加することが許可されております。先ほど紹介した記事にもこのように書かれておりますが、ワクチンは確かに有効であり、接種した人たちの中での感染者数はどの国でも激減している。それではですね、どのくらい激減しているのか、これが本当に驚きなんですが、パソコンの画面でグラフを見ていただきながらお伝えをしていきたいと思います。それではイスラエルのコロナの新規感染者の状況を見ていきたいと思います。3月25日から4月7日までの間で、新規感染者の合計数は5188ということでございます。
それではこちらのグラフを見ていただきたいと思います。ワクチンの接種が始まったのが12月の中盤ぐらいになるんですが、12月の中盤ぐらいはどんどん新規感染者が上がっているような状況だったんですね。そしてダーッと上がっていって、新規感染者が9754人というので、とても高いところまで上っていったところだったんです。しかし、だんだんとワクチンが効果を効き始めまして、急激にこの新規感染者が下がり始めまして、そして現在なんですが、どれぐらいの新規感染者数なのかなと見ていきますと、なんとですね、新規感染者数が356人ということで、相当急激に減っているような状況なんですね。しかもこの数字はロックダウンが解除されて、人々が移動したりとか、ジムに行ったりとか、イベントに行ったりとか、そういったことをしている中でも、全然増えることがなく、このように減ってきている、そのような状況なんですね。それでは次、変異株が発生して大変なことになったイギリス。年末はイギリス相当やばいんじゃないかというような、そういった状況にも陥って、イギリス政府も苦しみながら変異株に気をつけなければいけないということを世界にどんどん発信していたような、そのような状況だったんですが、イギリスの状況が今どうなっているのか、そちらを見ていきたいと思います。こちらがイギリスの状況になります。確かにその変異株が現れて世界に危険だということをイギリス政府が言っていたその時期は、急激にここのあたり新規感染者が1月のあたりまで伸びている状況だったんです。そこからどんどんと新規感染者数が減っていきまして、現在もある程度新規感染者はいるものの、この時1月の8日とか7万人ぐらいいた新規感染者が、現在では新規感染者2762人とか、それぐらいまで減っているような状況になります。40数%の接種率でこれぐらいの状況なので、これが 60% とか 70% までいくともっと減っていくと思われますし、やはりワクチンの効果はイギリスにも相当出ている、そういったことになるんじゃないかと思います。このようにですね、イスラエルやイギリス、ワクチンの接種率が高い国ではどんどん新規感染者が減っているような状況なんですが、それではですね、我々もワクチンを打つ、そのような時期が来るかと思います。その時にどのワクチンがいいのか、どのワクチンがリスクが少ないのか、そういったことを知っておきたいと思いますので、そのための情報、今分かっているものをお伝えしたいと思います。以前のこの動画でもお話ししたんですが、ワクチンの中でアストラゼネカのワクチンについてまずはお話ししたいと思います。こちらの記事を見てください。テーマ部分にも書いてあるんですが、アストラゼネカワクチン接種後の血栓に関連性 EU 規制当局、そのような記事になります。 EU ヨーロッパ連合の医薬品規制当局は、アストラゼネカなどが開発した新型コロナウイルスワクチンの接種と接種後に確認された血栓に関連性があり得るとする調査結果を発表をしました。またイギリスも血栓が確認される例について検証を進めた結果、30歳未満に対してはアストラゼネカのワクチンではなく別のワクチンの接種を進めると発表をしました。ただ EU もイギリスもワクチンによる利益の方がリスクを上回るとして、今後も接種を進めることが重要だとの見解を示したということです。この研究結果では、アストラゼネカのワクチンは若い層ではわずかではあるものの有害事象が起こる割合が高いと、そういったことを指摘しているということなんですね。そのためイギリスでは30歳未満はアストラゼネカ製のワクチンは打たないように、そのような方針を示したということです。イギリス規制当局によりますと、血栓が確認されるリスクは100万人のうちおよそ4人の割合で極めて稀だと、そのように発表しているということです。これは現時点の状態でということになりますので、じゃあ1年後、2年後、5年後、10年後、そういったことはわからないと思いますので、やはりちょっと危険じゃないかなというようなところは私は思ったりします。それではですね、次のワクチンを見ていきたいんですが、イスラエルでも多くの人が接種しているファイザー製のワクチンになります。こちらの記事からご紹介をしたいと思います。ブラジル型変異種にも効果、ファイザーのワクチン、そのような記事になります。アメリカの製薬会社の大手ファイザーの新型コロナウイルスワクチンがブラジル型の変異ウイルスに対して効果があるとする実験結果が公表をされました。このファイザーのワクチンはイギリス型と南アフリカ型の変異ウイルスへの効果も実験で明らかになっているということです。それでは日本でワクチンがどんどん打てるようになってきたときに、我々はワクチンを選択することができるのか、そのような権利はあるのか、そういったことが気になりましたので、ちょっと情報を調べてみました。こちらをご覧ください。厚生労働省のホームページでワクチンを選べる、それが不可に河野太郎氏が指示、そのような記事になります。
新型コロナウイルスのワクチン接種の調整を行う河野太郎ワクチン担当大臣は、厚生労働省の接種案内サイトについて、ワクチンの種類を選べるようになっている現在の仕組みをやめるように指示したことを明らかにしました。ワクチン選択できないのって思ってしまうようなそういった記事なんですが、続きを読んでいきます。日本国内で承認されて使われているのは、現在ファイザー製のみであることから誤解を生みかねないと理由を説明したということです。ですので今は日本では選択はできないんですが、リスクが高いワクチンではなくファイザー製のワクチンが承認をされているということです。今後ファイザー製の他にアストラゼネカ製とかモデルナ製のワクチン、そういったものも入ってくるということなんですが、その時にワクチンを選択できるようになるかどうかということなどに関しては今の時点では何も決まっていない、そのように話しているということです。考えが甘いかもしれないんですが、選択できるようになるんじゃないかなと私は思うんですが、希望も込めて選択できるようになればいいなと思います。それでは次に気になる新規感染者が増えつつあるタイの状況をお伝えしたいと思います。こちらは4月8日バンコクポストからの記事になります。バンコクでのクラスターによって引き起こされたコロナの症例が全国に急速に広がっているため、バンコクを含む41の州のすべての娯楽施設は少なくとも2週間は閉店するように命じられるということです。またタイではコロナのイギリス変異株、こちらも流行を始めているということです。4月8日の新規感染者に関しては全体で405人で、海外から入ってきた人から見つかったのが14人、そしてタイ国内で見つかったのが391人ということです。国内感染で地域別で多いところを見ると、ナラティワート県が146件、続いてバンコクが95件、日本人1人を含むということでございます。それ以外にも26件で陽性者が確認されているということで、タイ全土に新型コロナウイルスの新規感染者がだんだん広まっているというような状況であるということです。また規制が厳しくなってきているということですので、大きく広がらずに少なくなっていってくれればいいなと思いますが、ワクチンが広まってくればだいぶ新規感染者数も減ってくると思いますので、今後のワクチン接種の影響、そういったものにも期待をしたいなと思います。世界的には現在新型コロナウイルスの新規感染者がどんどん増えてきているような状況なんですが、そこだけを見ているとちょっと心配にもなるんですが、ワクチンをしっかりと接種している国々は急激に新規感染者数が減ってきていて、そのようなことがデータから見ることができます。今後コロナに勝つためにはこのワクチンというのが重要なキーポイントだと思います。そして海外渡航に関してもとても大切なところになってくると思いますので、今後もワクチン情報、コロナ情報、そして海外への出入国情報、日本への入国情報など最新情報を追いかけてお伝えをしていきたいと思います。今回もこちらの動画を見ていただいてありがとうございます。そしていつもいいねやコメントをいただいてありがとうございます。これからも YouTube 頑張って投稿していきますので、よければぜひチャンネル登録してみてください。今回も動画ご視聴ありがとうございました。